1288で減ってますね。1288。はい。はい、じゃあちょっと待ってください。1288。そうか、この間一回見せるんだよね。はい。健康チェック表ですけど。あ、持ってきました。はい、じゃあもうすぐ、もうすぐ変わります。はい、失礼します。もうちょっと見ようか。パート次してみて。パート次してみて。パート次してみて。そんなに斜めにしてたの。しかし危ない。難便が出てる時にいたんだよね、この。そうですね。で、そっか、それはもう、あ、そっか、厳重いたんですよ。はい、なくなり、難便は見てないです。はい。で、実際に食べてる量ですね、少なくなりました。やっぱ嫌みたいで、あの薬が。ああ、でも薬は薬だけでやってるんですよね。薬は薬だけ、はい、ご飯に混ぜてるわけじゃないですか、ね、混ぜてないです。はい、シリンジで。例えばまずチモシーがこの2つを足した数。そうですね。ってことはこれ一応合計してもらうと嬉しいですね。あ、そうなんですね。はい、66、まあ、ここは多分換気がするというか、はい、45。なるほど、40から60ぐらいチモシーを食べてるんだ。はい、40から60。なんでペレットが、ペレットが少ないんだ。5グラム。5グラムね。はい。もともと少ないんだけど。ペレットは少ないです。揚げてる量。で、うんちが300前後。どの辺から軟便が出なくなってきました？うん、この辺りからもう、この辺りというか、見てないですね。で、元気はあるということですね。はい。お家で測っても1270ですね、はい、今日病院で測ったら1288グラム。何時中止？分かりました。分かりやすいですね。あと、じゃあ、あのチモシーとペレットの合計もちょっと入れておいていただきますか。分かりました。これ引き続きつけてください。はい、はい、じゃあ仰ぎます。白目は白いと。うさぎさんってさ、あの眼瞼反射じゃないや、瞳孔反射があんまりないんだよね。普通眩しいと瞳孔ちっちゃくするじゃないですか。その反射が少ない。あ、なるほど。はい、そんなんで、ね、目細めとったらやっぱりいかんのかな。あ、みんなそうですね。襲われちゃうのかな、うん、一瞬の隙にね、うん、いや、わかります。私の勝手な想像なんだけど。そういうのがあってから、なんかうさぎさんはな、そういうのないね。ただあの目の表面は綺麗だし、はい、あの眼球結膜白いとこはちゃんと白いからいいと思いますね。はい、お腹が柔らかいのが正常範囲で柔らかいですね。はい、今度脈。この間さ、病院来たのって5でしょ、はい、来た後って食欲落ちちゃった。落ちました。うん、やっぱそういうタイプなんだね。これちょっとちっちゃくて、ちょっと黒くちっちゃいのが1日ぐらい続きましたね。やっぱ食欲落ちちゃったせいですね。はい、はい、相手も昇進しますよ。そうか、銀ちゃんのね、銀ちゃんの関係の。そうです。中田さん、ペリアクチンちょっと用意してくれる？2ミリ。そしたらですね、はい、ちょっとあの胃腸の機能を高めるために抗戦照射療法というのを1分します、はい、赤い光をちょっと準備して、はい、100の1分で集まって、はい、これを当てることによって血流が良くなるんです。
そうすることで非常に機能が高まって動きが良くなってくると目隠しのようにします。近赤外線って光なんですけどね、もともとは人間で慢性疼痛、手が痛いとか腰が痛いとか関節が痛いというのがついて炎症があるところに使って血流を良くして炎症を進める、はい、それからあとは皮膚病、毛が、あと脱毛症とかに使ってやっぱ血流を良くして発毛を促すとか炎症を沈める。で、まあ、この子の場合ちょっと胃腸の動きが少し悪いのかもしれませんから、この歯に当てて、そんで腰歯の薬、うんちはないよね。うんちないです。それもう見つかりませんでした。見つかりませんか。はい。これはあの抗酸とヒアルロン酸が入っている目薬で、抗酸って目を洗うときに使うんですよね、弱い殺菌作用があります、ヒアルロン酸は目に潤いを持たせると。さあ、それでは診断ですね。毛が多いからちょっと毛の通りを良くするの。それとあとここに来てさ、すごく減りウサギさんって半分ですわ。そういうのを防ぐためにちょっとこれ少し筋肉をほぐす薬、でそれでよく観察、この間と比べて観察してください、変わりがないかどうかね、だから、ま、どうしよう、薬一回止めますか1週間で。そうですね、だまだ残ってるでしょ。もうまだ残ってます。そこまでは飲まして、飲まして、それで一回止めて、うんちの様子をよく見てください。緩まるようだったらまたうんち持ってみて、薬再開するかもしれません。わかりました。なかなか現中ね、1週間でコントロールできないんです。ただ、量が少なければいいかもしれないよね。で 毛ですね、この毛をなんとかしたいね。はい、じゃあこれね、シプロヘプタジンっていうちょっとリラックスさせて食欲をちょっと刺激するお薬ね。上手だね、飲むな。そうなんですよ、うさぎさんって病院来るだけでご飯ね、丸一日食べんくなると思いますからね。うさぎさんによっては神経質です、ね、そうそう、神経質なんですよ。ちょっといつもと違うことがあるとさ、まだった。これやったことあります？ラキサトーンと。ラキサトーンはないです。ないですか、はい、まあ、やまらかったからいいかな。まあ、だからブラッシングをしましょうね。はい。結構あるんですよ。もう急所で胃が硬くなっちゃう。胃が硬くなってくると胃の柔軟性が悪くなってきてるわけで、それで腸の動きも悪くなって食欲が落ちちゃうってケースが結構見ます。0.2。じゃあ、ミッテルは明日までね。12からストップ、それとあとはもう一個、まだちょっと話してるかもしれませんけど、寄生虫をちょっと落とす薬、これはあのレボリューション、セラメクチンという成分の薬ですけど、あの体の表面に寄生虫はこの子いないんですけど、消化管の寄生虫、原虫じゃなくてあの線虫類ですね、原虫には効かないです。これが原虫に効いてくれるととっても助かるんだけど、でここから皮膚から吸収されて2時間ぐらいで血中に運ばれます。でそれで消化管、それから細胞の寄生虫、あとは血管に付く寄生虫、特に線虫類ですね、微小線虫と細長いやつね、それに対して効きます。で予防は1ヶ月に1回、治療でやるこの場合は週1ぐらいでやりますけども、なかなかあのうさぎさんでこの手のスポットの製剤は、他のやつは中毒なる子がいるから絶対やらん方がいいと思います。特にあのよくワンちゃん猫ちゃんの飲みだにのマイフリーガードとかフロントラインとかね、あれは中毒。テレビで宣伝してます、ね。そうそうそう、あれ本当にダメですよ、最近は。じゃあこれでね、観察して、じゃああの
まあ、もしよかったら遠いからあれだけど1週間ぐらいで1回見せてください。体重がちょっと下がってるから、はい、これが、ね、元に戻ってほしいですからね。わかりました。で、うんちが緩まることがあったら、なんかおかしかったら途中で相談してもらうと。わかりました。よろしいでしょうか。はい。1週間後に、何でもなければ、うん。そうですね。はい。はい、じゃあ、もういいかな。で、これ買いました？ウェットブラシ。買いました。買いました？はい。いいですね、早速ありがとうございます。だから、ぜひとも毎日ね。はい。で、この間コンディショナーも出してるもんね。あ、はい。1日1回ちょっと、ね、やるかやって、やってくださいね。はい。あの、見てくれが良くなるだけじゃなくて、その毛孔症の予防になるだけじゃなくて、これがマッサージ効果がありますので、ね、はい、体調にいいと思いますからね。はい、はい、じゃあバッグに入れましょうか。よろしいですか。ウェットブラシどこで買いました？あの、通販じゃなくてネットで買いました。ネットで買いました。はい、アマゾンとかそういうですね。はい、アマゾンで。じゃあこちら以上。はい。じゃあまあ一回ちょっと飲み切ったらストップでね、はい、それでじゃあちょっといいですね、はい、入れます。食べてください。